入れたかったんですけど、で閉鎖風呂っていうのは平熱が36度で、あの入り口でもチェックしたんですけど、あのシステムすごいですよね。あの平熱36度で頑張りますっていうので、おにぎりスター平三郎という名前を4月につけまして、あの緊急事態宣言が出て、緊急事態宣言が出てこれから音楽張り切ってやるぞって活動しております。私でコロナとともに、コロナとともに鬼を切るんだってやってます。で夏ってチューニングが会いにくいんで、ちょっとしばらく喋っとこう、チューニングしながら喋ろうと思うんですけど、ですね、ウーさんはあの、初めて、ライブに出させてもらって、っていうのもあの、この前ですね、ウーさん の、 あのオープンマイク毎月やってるやつが再開したっていうん で、 で、前からあの人づてにウーは素晴らしいよっつって、オープンマイク行ってきなよって言われてたんで、この機会に行こうと思いまして、で足を運んだらですね、参加者がとても少なくて、あのそうするとたくさん演奏できるんですよね。でお店の人にたくさん聞いてもらって、あじゃあそんな感じだったらライブやるみたいな声をかけてもらって、あの今日実現しました。この世の、一番の不条理は人に起こして、後で起こしてって頼まれて一生懸命起こしてるのに起きなくて、後でめちゃめちゃ叱られるってことが一番の不条理だと思ってます。そんな曲をあと50年生きたい理由。50年に一度の
きたいかなと思ってます。昔バンドやってたんですけど、あのしばらく音楽から遠ざかってまして、でまあそんなこんなで、あの最近またやり始めたんですけど、そういったちょっと昔忘れてたことを取り戻したいなと思って、そんな曲を作ってきました。Falling Favorite。
ちょっとあのコロナコロナって言ってると暗くなっちゃうんで、今までで一番楽しかった出張の話をしたいと思うんですけど、私あのサラリーマンですけどね、出張って大体苦しいもんなんですけど、2年前の9月にですね、あるとある医療機器メーカーで働いておりまして、で石垣島の病院にあの機械の納品が決まりまして、私あのエンジニアのもんですから、ちょっと遠いしテストが必要だっていうことで、お前ちょっとテストをしに行ってこいと、で納品の1週間前にテストをしに行ったんですよ。でその1週間でその不具合を見つけて修正して、戻ってこいと、納品して戻ってこいということだったんですけど、その、1週間前に乗り込んだテストがバッチリいきなり一発目でうまくいきまして、1週間空いたんです最高だな、最高でしょ。でそうするとですね、もう飲みに行くしかないわけですよ。昼は、自転車借りて海辺をこうサイクリングしてこう海に浸かったりなんかしながら、夜は飲みに行くと。石垣島にもライブハウスがありまして、でライブハウスに飲みに行ったらですね、お前なんかバンドやってたんだってっていう話になって、でフライヤーにちょっとした知り合いのフライヤーとかも貼ってあったんで、あこの人知り合いなんですとか言って、じゃあなんかやっていけっつって、演奏したらですね、やっぱ石垣島の人ってあのリゾート地なんで聞き上手なんですね。でめちゃめちゃ盛り上がってくれて、また素敵な歌を歌い続けてくださいねとか言われて、あじゃあちょっと戻ったら音楽やりたいなと思ってて、まあ今こんな感じになっちゃってるということなんですけど、その時に、作った曲、夜の砂浜というのを聴いてください。You can't.
去年の今頃は、台風なんかが去年の今頃っていうか、まあ、台風なんか来て大変だった記憶があると思うんですけど、その時にあのコンビニもスーパーもなくなって水も買えないような状況になって、でまたしばらくしたら台風が来て片付けたのが流されるっていう、あのそんな報われない頑張りのためにですね、あの元々はジャガバターってあの閉店しちゃった西口の茶船さんがジャガバターが美味しかったんで、ジャガバターっていう曲を作ろうって曲作ってたんですけど、その、報われない頑張りを見て、じゃあ頑張ったっていう、報われないじゃあ頑張ったとこに行ったんだみたいな2番を作りまして、作った曲です。ジャガバター。Do do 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 do.
風になったのかい。
そんな曲を一曲作ってまいりましたので聴いてください。断捨離。
ながら歌うの40分持つかなって思ったんですけど、あのこれ昨日 KOday2 でですね、このタイプのマスクを買ってきました。多分普通のマスクだったら今頃ぜいぜい言ってたと思うんですけど、これはおすすめですっていうこと。おにぎり平三郎の、あと Facebook とかインスタとか Twitter やってますので、あと本名の方でもあの Facebook やってますので、もし後でお声がけいただければぜひぜひどんどん、この時期にあのこうやって会うってことはだいぶこれからも太いつながりでいけると思うのでよろしくお願いします。じゃあラストの曲、今年はあの甲子園全国大会が中止になったんで、そんな多分悔しがっている高校球児たちに捧げる、勝ち割りという曲で締めたいと思います。山田元気君がしっかり